ファンドマンの日常。今日も始まりましたファンドマンの日常。 ABF キャピタルの代表の熊原です。同じく取締役の伊達です。取締役の中野です。はい、今日も始まりましたファンドマンの日常。で、早速なんですけど、今日僕話したいことがあって、はい、うん、どうぞ。イカゲーム見てます、うん、見てました、ね、終わったけど。見た。あの、最初の2話はちゃんと見て、残りは全部15秒先送りでこう、あって。そう。だって、あの、話の中身ほぼゼロだから、15秒先送りで字幕見るだけでほぼ全部理解できる。そういう見方。そういう見方が、タップする方が手間じゃねえか。そういう見方あるんだ。いや、でもね、俺、だから未だにあれがなんですごい人気があるのか、うん、全部見終わった結果わからないっていうことを、うん、思っていて、うん、内容的には本当に日本のよくあるんだ、うん、デスゲーム系なの、はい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 、あの勝った人が賞金もらえるみたいな、うんうんうん、で主人公はお金がなくてそれに参加するみたいな怪人みたいな、ね、うんうんうん、めちゃめちゃ爆発的人気がある理由があんまり俺には今分かんなくて、うんうん、ちょっとこれネタバレになるんで、あのイカゲーム今後見るよって人は2分ぐらい飛ばしてもらえればまあ2分後も話してるかもしれないゲームとゲームパートと基本的にはこうなんだろう、まあ、ちょっとドラマパートみたいな分かれる、はいはいはい、まあ、ゲームパートのゲームはまあ昔ながらの遊びみたいなことやるからそんなこう、うん、めちゃめちゃひねった感じじゃないんだよね。なるほど。で、ドラマパートもドラマパートで、まあそれこそ、大社が言った通り、うん、あんまり、なんか中身がある感じもしないんだよね。うん。俺個人的には、こう、主人公の感情にあんまり入りきれなくて、うん、デスゲーム系って最後まで生き残るの心が清らかなやつみたいな。うん、あるじゃない。はいはいはい。カイジが清らかかはもう置いといて、まあ、デスゲーム系は最後まで、うん、みんなで生き残ろうって言ってるやつが結局最後一人になるみたいなとかあるじゃん。そうね、あの、バトロワとかもそうだけどさ、うん、心が清らか系はやっぱりそうだね、定番だから、主人公それっぽいんだけど、うん、でも普通にズルして人をなんか陥れて自分だけ生き残ろうとしたりみたいなこと平気でやってるから、うん、なんかこう謎なんだよね。そこがこう、あんまり入りきれなくてポイントで、まあ逆に言うとそれが人間らしくて流行ってるのかなっていう気もしなくもないんだけど、自分がいざ死の危険にさらされると、ずるいことをして、うん、でも、まあ、他の人が悪いことしてるのは見逃せないみたいな、うん、なんかそういうところなのかなとか、いろいろ考えちゃうんだよね。一応ね、なんかそれはいろんな人がいろんな記事を書いてるけど、うん、ニュースピックスとかにも一応、イカゲームなぜヒットみたいな機構があって、うん、それなんて言ってんのか、有識者は、まあ。リアルな作り込みっていうのと、うん、設定とかね。日本のゲームって大体その主人公が超人的な力を持ってたりとか、うん、それこそ清らかだったりとか、うん、ちょっと、まあ、人間離れしてるとこがどっかしらあったりするけども。まあまあ確かに。そうじゃなくて、うん、もう普通の、もうそもそもフリーターだし、うん、あの主人公フリーターだったよね、確か。フリーター。フリーターでさえないのか。そう、仕事クビになった、自動車整備会社みたいなクビになったみたいなやつ。もうおじさんでしかも。うん、みたいなところと、意外と描写が、その国特有のものの描写がほとんどないみたいな。ああ。でもチャミスル飲んでるよね。まあチャミスル飲んでる。めっちゃチャミスルかも。まあそれはお酒、酒飲むっていうところだから。そこはもう、キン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 。特有の描写ね。そう、なんか例えば、ダジャレみたいなものとかね。ああ。あとその国の文化とか、分かってないとダメなものとかね。ああ、でも、確かにそれうまく翻訳でやってたけどね、うん、こんな悲劇朝鮮戦争以来だみたいなシーンとかあったけど普通にこれは韓国ジョークなのかと思ったけどまあなんかそういうのとセットが抽象的な感じ、うん、抽象的なセットでやる、なんかあんまり具体的なものが置いてないみたいなものがないというか、それは空間デザインが優れてるね、うん、あと、うん、残虐なシーンをポップに見れるっていうのでアメリカで大ヒットって書いてたけど、なんか残虐なシーン、アメリカもテレビだともう全部規制がすごすぎて、もう何も人が死ぬシーンとかそういうのが全然普通の人が見れないような環境になっちゃってるのに、なんかネットフリックスのイカゲームだけなんかやたらと普通に人を殺して、うん、まあ、当然ネットフリックスの中にも人殺すような物語いっぱいあるんだけど、うん、ナルコスとか、うん、メキシコの麻薬王のナルコスのやつとか、うん、あれは中学生見ないじゃん、うん、なんか中学生とかが見れるような話で人が死にまくるようなやつっていうので最近のその刺激慣れしてない。ティーネイジャーが見てるの？そう、ティーネイジャーが、アメリカのティーネイジャーがすっごい流行ってて、あの、あれだよ、だって先月もニュースになってて、そのニューヨークの私立学校でハロウィンの仮装でイカゲーム禁止っていう。なんで？あの、丸バツ、丸三角四角か。そう、まあこれは教育に良くないからっていう理由でイカゲームの仮装禁止っていう条例が出たりするぐらい、あの、高校、中高生がバカほど見てる物語になってるけど、まあ、そういうの書いてあったけど、こっちちょっとよくわからないんだけど、こっち見た結果、いや、なんか、カイジとか、
今の国のアリスとかの方が面白いなみたいな、そうね、って思っちゃうんだけどね。あれかもしんないね。そう、いろいろ思ったけど、ギャンブルの中身をすごい難しくしていくと、ティーネイジャーが見れなくってくるんだろうね。わけわかんないって。ライヤーゲームとか、そう、ライヤーゲームとか嘘食いとか、あのレベルになるとちょっともうわかんないんだ、うん、ね、ルール把握して、で、ここで誰が何やったかとか考える必要が全くないから。そうそう。ただの、だるまさんが転んだと。肩抜き。肩抜きか。だるまさん転んだ肩抜き。綱引き。ああ、綱引きか。よう覚えてるな。だ、見たばっかだから。あ、そう。綱引き。いろいろある。ビー玉遊び。ビー玉遊びは最後の前。あ、ビー玉遊び。で、橋渡り。ああ、橋渡りね。そう。で、最後いかがでしょう。そう。あれ、カイジなんだよ。ゼッケン来て、綱を、ゼッケン来て橋を渡るって。カイジじゃん。で、押すなよみたいな。あれ、絶対なんかカイジを見た人が絶対関わってるんだけど、うん、どこか。日本じゃない。監督は、満喫で漫画も読みまくって、それで着想を得たって書いてあったけど、ね、インタビューで。カイジじゃん。カイジだ。カイジ。面白い。っていうね。まあ、イカゲームの続編出ると思うよ、これ。から、出るよ、なんかね。確かにニュースかなんかなってて。あ、そうなんだ。そう、シリーズ2作るっていう。あ、やっぱそうだ。だから、今後も続くとしたら今のうち見といた方がいいよ。見とくか。うん。まあ、9話しかないし、ね。あと15秒飛ばしは大丈夫。15秒飛ばしは結構指が大変なので。タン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 って言って。なるほどね。面白いね。僕もその辺ちょっとまあ少しこう、イカゲームに限らない話なんだけど、僕の妻が最近結構見てるんですよ。うん、あ、イカゲームじゃなくてね。ちょっと怖いのダメだからイカゲームは見てないっぽいんだけど、うん、すごいこう、韓国系のドラマとかをめちゃくちゃ見てて、うん、ドハマりをしてますと。うん、なんか、よく、ああいうの不時着とか何周してんのかなみたいな。なんか7、8周してんじゃねえかみたいな感じでね、いろんな、こう、ドラマを見てて、で、なんか、やっぱ、イカゲームは、韓国、うん、で、韓国のコンテンツってなんであんなにすごいんだろうっていうのって、今僕、何も答えがないんですけど。ああ、それは一番見てる伊達ちゃんが、うん、そうね、なんかいろいろ言われてるけど、でもやっぱ国家戦略でやってるっていうのが一番強いとは思うけどね。お金がかかってるってこと、うん、お金のかけ方と、その全部もう、プロモーションも国が全面バックアップなのと、うん、あと、韓国のその、俳優とかアイドルとか女優とかのなんかクオリティみたいな、うん、圧倒的なプロ意識みたいなところとか、うん、事務所に徹底管理されててなんかすごい、ね、ご飯食べるのもみたいなやつだよね。そうそう、ご飯、食べるご飯の量とかもグラム単位で管理されるみたいだから、なんか、そういうところとかで品質担保みたいなところもあるし、あとまあ最初からやっぱ海外志向してるっていうのもでかいと思うけどね。日本で言えば村上春樹みたいな感じで、村上春樹ってか、そもそも英語に翻訳される前提で文章を作るから、うん、翻訳しにくいような文章を書かないんだけど。なるほど。そういうような意識とかね。いつぐらいからそんなになってんのかね。なんかすごいこうさ、エンタメ、まあ映画とかに限らずさ、例えば BTS とかも含めさ、うん、すごいじゃないですか。うん。多分力入れ始めたのは15年前とか20年ぐらい前から国として力入れ始めてて。そう、だからこそじゃないですか。そう、で、そう。最近のものに合わせるよ、うん。例えば日本のテレビドラマとかってさ、CM が間に絶対挟まるから、うんうん、からその盛り上がりのこう演出の作り方もさ、その CM 切れる前にちょっと盛り上がるのを毎回入れていかなきゃいけないから、ね、1時間で多分物語組み立てるとかって難しいじゃん。うん、とか、なんかそういうのがあるんじゃないかなって韓国ドラマ見てても、やっぱ一つながりでずーっとこう、やっぱ、で、あれなんか7、80分ぐらいってなんか聞いたんだけど。でも、ものによる、イカゲームも例えば、最後の1個前とか30分だったけど、うん、最後は60分、うん。それってさ、向こうのテレビ番組ってどういう感じになってんだろうみたいな。イカゲームはそもそもネットフリックスオリジナルだから、あれだけど、韓国は日本と違って番組の間に CM 入れるの禁止だから、番組と番組の間にしか CM 入れちゃいけないし、とかもいろいろそういう都合もあるけど。でもなんか枠難しくない？そんななんか、全部1時間で切ってる方がさ、管理しやすいじゃないですか。うん、その辺どうか面白いなと思って。面白いね。韓国どうなのとかね。なんか大体1話52分とか54分ぐらいの気がするけど、ね。そう取りとも1時間だよね、うん。そうやって15年前とか20年前からすっごいお金かけて力入れてきて、エコシステム出来上がってるから、もう今は多分国ってそんなに頑張んなくても、民間で勝手に回るようになってるんだと思うけど、ね、うんうん、いい循環で。
まあ、でも確かに、7、80分って言ったのは、これも、愛の不時着の時に聞いたから、これもあれか。ネドルフセルジュ。やっぱ、イテウォンクラスが、やっぱ、その時期のやつだと、イテウォンクラスの方が自分は好きなんだけど。あれも、あれも一応なんか、60、70分とかあってない気がするな、100。1時間11分とか、そのぐらいがなんか、ネットフリックスのオリジナルドラマのなんかデフォルトになってる気がするな。いやなすげえなって思うのは、その話を聞いてると、そういう系のドラマに出てる人のインスタとかを見てみると、軒並みフォロワー1500万人ですとか、2000万人ですとか出てくるらしくて、韓国の人口の何、3人に1人ぐらいフォローしてんのかなみたいな、もちろん世界にもいるんだろうけど、すげえことやってんなっていうのは、スケールが違いますね。で、まあ、スーパースターがいれば、またスーパースターになりたいっていう人もたくさんいて、うん、また生まれてっていう循環だよね。だからまあ今アジアの人が韓国にスターになりたい人が韓国に行くような感じになりつつあるしね、うん、あの確かアイドルとかもね、うん、台湾とか日本から韓国の事務所に入るから ね、うん、ねすごいことだすごいねなんか一個、うん、そのさっきの韓国ジョークじゃないけど、うん、その奥さんが言ってたのがこう慣用句的な話で、うんすごいこう韓国ってこう兵役があるからか、まあ、そういうところに出てる人すごいガタイがいいっていうかスタイルめちゃくちゃいいっぽくて、うん、でもなんか肩幅が広いのが一つのステータスっぽいらしいんですけど、うん、その広い肩幅のことを太平洋のように広い肩っていう言い方をなんかどうやらするらしいこれあの字幕がそうなってるだけはどこかわかんないんだけどなんかそれがねやたら出てくるって言ってね受けてたよ、そういうなんか面白い表現あるんだな。面白い表現ある。太平洋なんだろう。トンヘじゃないんだ。いや、だからね。あの、韓国の目の前にあるトンヘなのに。いや、なくて。いや、それよりも広い。でも、確かに。あのね、慣用句いろいろあって、なんかあの、一人だけ、あぶれちゃう人のこと、みたいな。なんか二人組組んで、みたいなシーンで。うん、俺、基本イカゲームしか話がないんだけど。二人組組んでって言って、余った人のこと、格的っていうか。あれ、格的って、どれなんで格的って言ってんだろう。最後に余ってんじゃん。最後に余って作ってんのかなと思って、なんかそういうので結構面白かった。格的格的。もしくはもう、食って最後に残るんじゃん。最後まで残っちゃうんだよね、大根のあれ。ちょっと面白いね、それ。面白かったよ。でもじゃあそろそろあれかね、本題入らないと俺の余談でほとんど終わっちゃう。ああ、いや、本題入りますか。だから中野くんのね、そうですね、今日僕の回なんですけど、まあ、ちょっとこれも半分、まあ、雑談チックになるかもしれないなと思って、うん、僕もちょっといろいろ考えたんですけど、うん、まあタイムリーといえばタイムリーかなと思って、まあ、今日はどちらかというと僕らの好きなことというよりは僕らの今やってる案件のことの話をしてもたまにはいいのかなと思ってて、でまあ僕が担当してる案件が、うん、まあ、そろそろお店がだいぶ進んできたので、うん、いや結構それで日々ちょっといろんな対応をして忙しくしてるわけなんですけど、いや結構まあ面白いなって思うこととか、うん、まあなんか大変だなっていうのがあるので、なんかちょっとぜひ学びも含めてシェアする会みたいな感じで今日はいやだって飲食店作るのってめちゃめちゃ大変。いやそうそう、なんかいろんな資料作ったりっていうのは得意なはずの我々ですらこんな苦労してるのに、世の中になんでこんだけ飲食店あって、それその数だけ開業した人がいるかと思うと恐ろしく思えてくるよね。いやマジで本当にすっげえ大変だなってなんか思ってるのが、でも本当にいろんな、まあ、人も関わるし、いろんなことケアしないといけないっていうのが、まあ、本当にそのね、一番最初も物件借りるとこからだけど、物件借りて内装工事作ってとか、まあ店舗のデザインどうするんですかとか、なんかまあじゃあ商品どういう風に作ろうかみたいな話も考えつつ、もうどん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 迫ってきてるから、もう今週とかは電話とネットの工事どうしようとか、火災保険入んなきゃとか、うん、あれだよね、食品関係者、そうそうそう、責任者の件とか、すごい細かいところを見ていかないといけないのって、うん、まあ、でもね、そのまさにクマが言った通り、そういうのをやって、ね、世にある飲食店できてるわけじゃないですか、うん、で飲食店確かに食べログで80万件ぐらい、まあ、食べログに登録されてるんだけど80万件ぐらいあるんだけどさ、うんうん、それぐらいがなんか起きてて、しかもまあ入れ替わりも激しいこととかを考えると、なんか、ね、すげえ大変だなって思ってますっていう、うん、いやそうだよ、しみじみと、うん、そうだよね、みんな当たり前のように飲食店行ってるけど、飲食店一個一個は開業のためにめちゃめちゃ苦労して、うん、
るんだよね。うん、まあ、多少法令違反してる店ありそうな気がするけど。まあね。後編続きます。次回もお楽しみください。